そうで、このテントをちょっとさっきですね、あの手広げたらどれくらいとか、まあテントもですね、ちょっとあの今回はポーランド軍幕の色に、あ、うまいね。さあ皆さんこんにちは。今日はですね、長崎県の佐世保にやってきました。西海市なのかな。いいですよね、この長崎の景色が。で今日はですね、まあ動画もすごい久しぶりなんですけど、あの私が2作目に作ったテント、阿蘇っていうテントのですね、撮影をしとりまして、まああのいつもの仲良しの皆さんとですね、一緒にキャンプしていくんですけど、まあ今日はちょっとこのテントの撮影も兼ねて、久しぶりですね。ここのキャンプ場来るの初めてなんですけど、西海橋オートキャンプ場とかいう名前のとこなんですけどね、目の前が海で、ちょっと穏やかでしょ、湾みたい、内海みたいになってるのかな。そう、この佐世保のですね、穏やかな海なんですよ。で僕らがいるのがですね、3番エリアっていうのかな、ちょっとあの高台のエリアになるんですよ。うん。でもう10泊ぐらいしてたんですけど、ちょっと全然あの動画を撮ってなくてですね、あのやめちゃったんじゃないのって思われるかもしれないですけど、あのやめてはないんですよ。そうで、このテントをちょっとさっきですね、あの手広げたらどれくらいとか、高さがどれくらいとか、まあそんな感じでいろいろと撮影してたんですけど、まああの座椅子推奨のテントですね。あの椅子が入らないってことはないんですけど、まあヘリノックスなグランドチェアとか、まあ座面の高さが20センチぐらいの椅子なら入るんじゃないんですかね。で今ですね、ちょっとあの試作品のインナーを入れてるんですけど、このインナーもですね、私あのちょっと低いインナーを作ってまして、これももう完成で、フレームがブラックフレームになる予定なんですけど、これもちょっとまあまだ時間かかるかな、夏に間に合えば出そうかなというとこですね。こんな形なんですよ。こっちから見ると九十みたいな、だから九十を作った人が作るテントみたいな感じですよね。で、あの九十を出した時にですね、薪ストーブ入れたいっていうお問い合わせがなんかめちゃめちゃ多かったんですよ。で最初はですね、ちょっとあの群幕みたいにこう必要最小限のスペースで、まあその不自由を楽しむこう基地感たっぷりのテントを作ろうと思ったんですけど、こっちを斜めに出したことでですね、薪ストーブを入れれるようになったんですよ。でここが薪ストーブの穴なんですけど、まあこっから出すという感じですね。前の高さが1200で、後ろが1000しかないんですよ。そう、全部に使えるインナーを一応1個作っているというところなんですね。で、まあ長くなりましたけど、設営はこんな感じで、まあいつものテーブルと。で、これ焚き火台もですね、ヒラクっていう焚き火台をちょっと作りまして、まあ夏用とでも言うんですかね、ちょっと小型の焚き火台ですね。で、あとはいつもの、ちょっとクーラーボックスを私は新しく買い替えまして、まだ来てないんですけど、もうちょっと黒のですね、でっかいクーラーボックスになる予定ですね。で、ちょっとあの、コンテナバッグもちょっともう一回見直してみようかなとかいろいろ考えたり、また、いろいろ試行錯誤しながらですね、まだまだキャンプを楽しんでいこうっていうところをですね。で、今日はですね、ご覧の通りあの、曇りなんで、そこまで暑くはない。一応30度ぐらいはあるんですけど、これで日が照ってたらですね、ちょっと丸焦げになるんですけど、幸い曇りなんでテントに いることはできる感じですね。だから夜風が吹いてくれたらまあ、涼しいのかなとは思うんですけど、まあテントもですね、ちょっとあの、今回はポーランド軍幕の色に非常に近いような色にしてみたんですけどね。なかなかちょっとカメラがどんな風に映るかわかりませんけど、緑はですね、渋い色なんですよ。あんまりないような群幕の中でもちょっと渋い感じの濃いめですね。うん、こんな色にしております。そう、まあ相変わらずちょっと後ろから見たところのフォルムがですね、ちょっとこう個性的なんですけど、一応これも特許申請しようかなと思ってるんですけどね。はい、ということで今日は一泊二日のキャンプをですね、楽しんでいこうと思います。こんだけ喋って録画されてなかったらどうしようかいな。キャノピー出したらこんな感じなんですよ。うん、なかなか渋いっしょ。一応ですね、小型テントになるんですけどね。
うん、まあ独特の形してますけどね。これまたキャンプ場で使ってたらどこですかこのテントはって言われるかもしれないですけど、これも一応世界初の形ではあるんですよ。うん、それを狙って作ってるんですけどね。おお、よいしょ。今年もね、また夏が来るんで、ハッカ油をですね、精製水じゃないですよ、普通の水で溶いたハッカ油のスプレーをちょっとこうやってシュッシュってかけてですね、涼しいし虫除けにもなると。で、今回のですね、これアソっていうテントなんですけど、フックをですね 1,2,3 箇所つけたんですよ。まあすごい頑丈ってわけじゃないんですけど、 1,2,3 箇所両端につけてるんで、まあなんかランタンぶら下げたりとかなんとかしてもらえたらなと思ってですね。でここに薪ストが入れれるように、まあ横向きなのか縦なのかはそれぞれですけど、狭いんですけど、こっち側にも一応スペースあるんでですね、まあ狭さを楽しむテントって感じですね。さあ飲もうかな。久しぶりもね、キャンプ来てるんですけど、めちゃくちゃキャンプやってるんですけど、ちょっとなんか動画撮るのめんどくさくなっちゃって、動画なしのキャンプをめちゃめちゃ楽しんでたんですけどね、久しぶりにまた撮ってるんですけど、お疲れ様です。暑い。30度ぐらいあるけど、まあまあなんとかなる感じでありますね。日が当たってないんで、曇りならやれるんすよ、こういうとこでもですね。時間は、まだ3時半か。いやーもう今年もね、こんな季節になりましたね。さあ、4時か。先日からですね、石窯キャンプ場って私がやってるキャンプ場があるんですけど、ちっちゃいですね。そこの開業祝いにいただいたですね、宮城郷っていうアスカさんっていう方からいただいたんですけど、今日はこれとですね、余市ってやつもいただいたんですよ。これをちょっと飲ませていただこうと思いましてですね。こっちはもう、この間から飲んでるんですけどね、やっぱこう美味しいですよ、宮城郷っていう、ちょっとお高いやつだと思うんですけど、シングルモルト。日本のね、やつですよね。そう、これをちょっと飲もうと思ってですね。いや、しかしこれ何湾なのかすいません、わかんないんですけど、めちゃくちゃ今日海が穏やかで、で暑いんですけど、なんかそれなりにそよ風が海から吹いて、ちょっと気持ちいい感じですね。6月のキャンプって結構こういうのってあるんですよね。暑いと思いきや結構涼しかったりとか、7月8月はあんまりそういうのないけど、6月は割とまあ日がね照ってるカンカン照りの日を避ければ結構なんか快適なキャンプできる時あるんですよね。うまい。だから、先月、5月末ぐらいから、石窯野営場っていうですね、ちょっとしたキャンプ場やってるんですけど、まあほんといろんな人と出会えてですね、キャンパーさんとたくさんやっぱ出会えるんで、キャンプ場やるとこんなにいっぱいキャンパーさんと出会えるんだなと思って、僕キャンプ好きな人が大好きなんで、めちゃめちゃ楽しいですね、毎日。さらに楽しくなりましたね。やっぱいろんな年代の方とか、いろんなキャンプスタイルの方がやっぱ九州にもたくさんいらっしゃるんで、その石窯野営場に、まあ割と近い方が多いですけどね。佐賀とか福岡とか。まあいろんな方とお会いして、石窯野営場はですね、立ち飲みコーナーがあるんですよ。なんか、バーカウンターって呼んでるんですけど、要は立って飲めるような、なんか簡易的に作ったテーブルがあるんですけど、
そこで立ち飲みみんなでやって、いろいろ喋ってですね、すごい楽しい時間過ごせるんで、やっぱ本当にやってよかったなぁと思ってですね、そう。そのお祝いにですね、こんなウイスキーまでいただきましてね、本当にこれ美味しくて、ありがとうございます、本当に。もうね。で、そこはまあ、準備もそこそこでオープンしたんですけど、砂利がなくてですね、下が土なんですよ。で、お客さんに、同乗するなら砂利をくれとか言ってたらですね、一泊1200円なんですけど、なんか2000円入れてくれたり、1500円入れてくれたり、なんかちょっと多めに払ってくれる方とかですね、あと、車でわざわざ砂利を買って持ってきてくれる方とか、本当になんかもうちょっと考えられないようなことをしていただいてですね、どこの世界にお客さんからなんか寄付してもらえるキャンプ場があるんだろうって感じで、もう本当にありがたいことにですね、なんかをもう支えていただいて楽しくやらせてもらってるんですけど、まあだからね、こう何かしらこう交流できるような、まあちっちゃいですけど、そういう場所になってくれたらいいなと思って、まあいろいろね、キャンプ場のいろんなお世話をしてるんですけど、まあ僕自身もですね、6キロぐらい痩せたんですよ。ずっと砂利を運んでたらですね、いいダイエットにもなってるんでですね、うん、それとこういうね、テントができた時にいい撮影場所にもなるんで、非常にやっぱいいですね。うん。だから、キャンプがめちゃくちゃ好きな人っていうのは、やっぱ最終地点としては、やっぱりキャンプ場を経営するっていうのはすごくいいと思いますけどね。最初、どうなるんだろうと思ったけども、今もスコップ持って一輪車でもゴリゴリに僕もやってますんで、とってもなんか楽しいですね。土をいじったり、なんか山のお世話とか。するのが、トイレ掃除とかも絶対やりたくないとか思ってましたけど、まあ全然普通にできるし、やっぱつくづくなんかキャンプが好きなんだなぁと思ってですね、楽しくやらせてもらってます、ほんと。おかげさまよね、ほんと。あ、それとクーラーボックスをですね、買ったんですよ。まだ届いてないんですけどね、まあちょっとこのステッカーとかが申し訳ないんですけど、黒いやつをやっと、3年ぶりに買いましたんで、届くのがね、楽しみですね。あー気持ちいい。あー背中から風が。ここいいとこですよ。2200円、安いでしょう。そう、長崎といえばアジなんですよ。今日は僕はですね、アジの握りを買ってきました。アジの握り400円。これ、おーっと、お前どこ行ってんだ。今日はちょっと動画にやる気あるんですよ。これでね、わーやばい、あーかけすぎ。これ行ってみましょう。長崎の皆さんありがとうございます。これおー、バイうま。いやー、この夕方の景色が最高ですね。こっちは東側らしいんですけど、このお利口さんの海がもうたまんないですね。僕は今まで四本堂が好きだったんですけどね、ここのキャンプ場がまあちょっとかなり好きになりましたね。ほんとめっちゃいい。さっきシャワーに入ってきたんですけどね、シャワーがまたこれ最高でしたね。
6分300円かかるんですけど、まあ300円の価値はあるシャワーでしたね。うん。いや、羽ありがマジですごすぎる。やばい、本当に。いない？いや、ちょっと俺も減ったかな。いや、さっき、あそこおるわ、めっちゃおるわ。もうね、何ここ。さっきから俺何匹燃やしてるかな。もう、このキャンプ場二度と来んよね。これやばいやろ。いや、まあだからこの時期に来ちゃいかんよね。羽あり地獄っすよ、これ。それがね、体中にこの羽ありが飛んできて、くっつくんすよ。いやマジで気持ち悪いわ本当に。うわやべえ、もう5万匹ぐらいおった。合計50匹ぐらい焼き殺しましたけどね。ざまみろ。いや気持ち悪かった。もう逃がさんよお前、どこ逃げんなお前。おい、いやもう体中になんかその羽槍がついてんじゃないかと思って、もう気持ち悪い。まだカメムシとかの方がいいわ。ほんと？カメムシかわいいやん。わあマジ気色悪い。ちょっと一回立ち上がろう。わあもうなんかもう、おえ。なんやこれ。うわあ。ちょっとほんとにもう、無理無理無理。うわあもう羽やり気持ち悪い。マジでもう二度と、このキャンプ場二度と来ん。もうほんと。大っ嫌い。もう西海橋オートキャンプ場に二度と来る。大っ嫌い。もう羽槍キャンプ場に名前変えろ。四本堂とどっちがいいですか。いやもう絶対四本堂がいい。四本堂はこんなのないもん。羽槍キャンプ場に名前変えろ。うわー気持ち悪かった。もうまあでも羽槍の時期なのかな今は。まあビールをいただいてちょっとね気を取り直そう。いや久しぶりに動画撮るのになんかもう羽槍に襲撃されてなんか疲れた。あなんかちょっと涼しいね夜はね。うん、まあだから今日はもうサムネはもう羽槍キャンプよね。マジでこいつら許せんわほんと。あ楽しいね羽槍さえなければ。やっぱ海の近くって羽槍とか多いんかな。今日は焼き鳥、もも焼きも焼いてある桃の焼き鳥をただ焼くだけです。暗くて見えない。これをね串から外して焼くだけです。400円。これを串から外して焼くだけの話。焼いてある焼き鳥をもう一回焼いて食うっていうのが結構好きなもんで。うん、うまい。いやまいった。羽槍に全てをぶち壊されたな。あ、うまいね。まあだからいろいろありますよね人生ね。まあでもキャンプ場を始めてやっぱりめちゃめちゃまた新しい人に会えてどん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 世界が広がってるんで、これまた最高っすね。だから本当にキャンプ場っていうほどのもんでもないんですけど、ああいうちっちゃい場所でももっと早くやったらよかったなと思って、キャンプ場を経営するとあの無限に人に会えるっていうのに気づいて、うわまた来た。もうお願いやめて。もう今最高なんですよ。あの僕自身も自分のキャンプ場でちょいちょいキャンプしてるんでね、いろんな人に会えたりだけどなーって。うわもうこんなお前、ああちょっとこういう羽槍の猛攻っていうのは今まで経験ないな。やっぱちょっと海沿いは気をつけた方がいいかもしれないですね梅雨時期の。まあそういえばこの間こうやってノコギリでこうやって切ってたら、切れたやつがそのまま歯がですねこの足に、僕 2,3 回当たったことあるんですけどバコーンって当たって血がピューって出たんですよ。血管切れて。まあね気をつけた方がいいですね本当に。当たり前やろって言われるかもしれんけど、だちょ今年の秋口は
新しく作ったテントを持って全国いろんなとこに行こうかなとかちょっと思ったりしてるんですけどね。まあいつもの行く行く詐欺で行かないのかもしれないですけど、行けたらね行きたいなと思っているんですけどね。北海道は行けんわ、無理無理。まあだから理想は秋田でナオブーさんと一泊して、でそっからこうどっちか下っていってもういいかなみたいな理想はね。とか言って行かないんですけどね、いつも言うだけなんで。うん、だからまあ焚き火ベースはもうそんじょそこらのガレージブランドではないと自分で言うなんてね自分で言うなんやけど、でも俺はそれぐらいのポテンシャルでやりたい。いやだからかっこ悪いことはしたくないし、人の真似もあんまりできればやりたくないし、やっぱね身近な人がなんかダセーって思うことはやりたくないから。うん、まあだから西日本でここまでやってるってなかなかないんじゃないの。お前自分で言うなよって話だけど、まあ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 いいやん、あの俺まだ始まったばっかやから、こっから先どうなるかまあ楽しみに見ていてほしいよね。うん、好きな、うん、まああの作れるものを作れるようになった俺がどういう動きをするのかっていうのを見てほしいよね。うん、だってもう去年の年末ぐらいもう本当にバタバタしたけど、もう今はもう9月に発売するテントもう先に出来上がって待ってるもんね。うん、それぐらい余裕が出たから。いや、危ないっすよ。そうだから事務所に行ってないもんね。石窯で砂利運んでるからさそうだから石窯に行って砂利ばっかり運び寄るから、焚き火ベース自体はもう倉庫も契約してるから非常にゆったりした感じになってきたかな。だからこの開くは本当にいい感じの焚き火台になるんじゃないかなって思ってるんですけどね。だからもうまた今年も早くちょっと肌寒いシーズンになってほしいね。9月も暑いし、10月ぐらいからかな、ちょっとずつ涼しくなって冬が来て、今年は薪ストーブをめちゃめちゃ楽しむ予定なんで、薪ストーブテントも作ったしですね。そうね、いつが青春かに、まあ夏といえば、さみだれはでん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 緑色でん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 、寂しくさせてよお前何歳やねんってね、俺の青春時代これ踊り子、とかなんかな。一番青春の時に聞いたのは、ポーニョポーニョポーニョ魚の子、青い海からやってきたんだけどんでんみたいな。え、ポーニョポーニョポーニョ女の子、まんまるおめめの女の子。さあいただきます、ズッキーニ。まだおった。でももうほとんど羽やりがおらんくなってくれてよかった。俺マジで帰ろうかと思ったもん。いやーね、今日も皆さんのおかげで最高の夜よね、ほんと。いやーもうほんとね、もう俺みたいなもんと仲良くしていただいて、もうほんとにありがとうございます。もうビールはもう飲んだ。あ、そうやった、忘れとった。今むちゃんからいただいたあの白州を、そういえばいただきまして、白州本当にありがとうございます。もうね、年下の若い子からこんな高級なお酒をいただいてしまって、もうすいません、本当にありがたく。ちょっと飲んでみます、白州。それでは行っていただきます。ですね、今回は西海橋オートキャンプ場っていうところに来て、めちゃくちゃ素敵なキャンプ場だったんですけど、ちょっと羽やりがすごくて、すみません、二度と来ねえとか言ってしまってもすみませんでした。それはちょっと冗談ですけど、この時期のね、ちょっと羽やり要注意ですね。メンタルやられますね。結局200匹ぐらいテントの中に入ってきて、もうちょっとだいぶ殺しましたけど、今の時間はちょっと収まりましたね。そうということで、まあちょっと動画をね最近ちょっとやってなくてすいません。なんか楽しみにしていただいている方がいらっしゃるっていうことを聞いたんで、
まあコツコツねこれからも続けていけたらいいなと思うんですけど、なんか東が向かいが東側らしいんで、あの朝日が昇るっていうことで、まあなんか朝日を撮れればね、またそういうのも撮ってみたいなと思っております。あと焚き火を楽しんでのんびりしようかなと思って、それではまた明日の朝お会いしましょう。はあ、楽しいね本当にキャンプ最高で、長崎特にいいっすよね。今日は3番エリアっていうところにいるんですけどね、ここいいっすよ。 YouTube ライブでもやろうかな。よしなさい、おいしましょう。